皆さんこんばんは。世田谷区の区長をしています保坂信人です。今日は土井さんの身近にいたものとして、もう本当に寒い中よくぞお集まりいただきました。ありがとうございます。私土井さんが初当選した時小学校6年生でした。1969年、やはり12月選挙、全国で最後の当選者だったと聞いています。私は日本社会党の研究というのを小学校6年生冬休みの自由研究で選んでやったのを覚えています。いろいろスタートが早かったもんで、そしてですね、今お話出ました86年に衆参ダブル選挙ですね、この顔が嘘をつく人に見えますかといった方が、圧倒的に衆参を抑えた。その中で社会党の大きな、執行部の組み替えがあって、土井委員長が誕生した。この場で女性たちが集まって、応援しようと、大変な熱気だということで土井孝子を支える会ができました。何回目かの会合かちょっと覚えてないんですが、やはり先月、残念ながら亡くなった国広正夫さんから電話があったと。保坂君、女性ばっかりなんだよ、男がいないんだ、君も来なさいということで、はいと言って、でその時に土井さんと初めて会いました。でその後ですね、89年の参議院議員選挙、山が動く日と言われたその選挙戦のかなりの部分、いわゆるそのビデオカメラのチームを率いてですね、ドキュメンタリーを作った、経験があります。 ですから土井さんの演説と聞いている聴衆の表情を撮るわけですが、その場面は一瞬です。私、映像の編集っていうのは何十回と見るんですね。ああなるほどなと。例えば仙台駅でかけられた声を、次の福島駅でまた打ち返し、そして次の郡山駅ではこうまたバトンを渡していく、ちょっと媒介者というか、ある種その言葉が人を動かしていく、その大きな波を見たという。山が動く日、それは土井さん一人がもちろん動かしたわけではないけれど、土井孝子なくしてあれはなかったと思います。それからまた問います。96年、電話がありました。もう衆議院議長の時に政治的にどうしても土井さん慎重すぎて動かないですね、もっと動きましょう言って土井孝子を支える会で、雑誌を出したり、いろんな方を呼んでシンポジウム、多少刺激的なね、政界再編なんかをこう睨むようなシンポジウムをやったりしておりましたけれども、なかなか動きがない。10年経って石田玲子さんとお話しして、これで支える会も解散かなと、衆議院の議長公邸でパーティーやりましょうということでした。もう解散をするということは分かってましたから、その直前にですね、電話があって、村山さんがとんでもないことを言い出したのよと、すごい怖い声でした。すぐ来てくれということで、本当に土井さんご存知の皆さん多いと思うんですが、怖いんですね、本当に怖い、睨む。でその中で、社民党党首をもう一回引き受けて、思い出すのはずっとですね、引き受けた時に記者会見しましょうと、みんな記者待ってる、どうなるんだ、こうずっと炭を吸ってですね、市民との絆、市民との絆、市民との絆、いやこれでもない、市民との絆もうちょっとだ、10枚ぐらい書いて、これかなと、30分以上書かれてました。その中でスタートしたということをよく覚えています。土井さんはチャンスを作る人、私もチャンスをいただきました。またチャンスを生かす人でもあった。さらに言うと、パッと目をつぶると両手に荷物を持ってですね、こんなに荷物を持たなくてもというくらいに荷物を持つ人、
やっぱり丹念な準備の、勉強がですね、移動中も続くということだと思います。したがって、こう慎重に慎重に言葉を選んで、最後にガッということのこう伝播力というか、これがすごいということが、今、もうちょっと土曜日ですけれども、土井さんなら何と言うかな、東京湾が閉まるまでというふうにきっと言うに違いない。まあ、日本政治非常に危機です。目で土井さんを今もう一度ですね、私たちも土井さんに近づいて、一緒に歩んでいきたいというふうに思います。ありがとうございました。続きまして